久々の投稿なんだぜ。いやあ、本当に単語が思いつかなくてさ。まあ、チョコクッキーは語彙力ないからね。言わせとけば、好き勝手言いやがって。まずはお前は、編集もそうだが投稿頻度上げねえとな。囲碁気をつけたいと思います。囲碁気をつけるとしても、頻度4ヶ月は長すぎるんだぜ。まあ、早く始めていきましょうよ。そうですよ、早く始めましょう。で、前回はなんで終わったっけ？確かウプ主の基本的人権尊重だったかと。ついに僕の呼び方は、ウプ主になったか。まあ、正直チョコクッキーだと呼びづらいんだぜ。まあ別にウプ主でもいいけどね。じゃあ最初、ウからなのでウニでも。ウニね。美味しいわよね。食べたことないけど。ダメなんだぜ。じゃあニオブ。ニオブなんて知らなかったんだぜ。さすが霊夢だな。私のターン、ドロー。復旧、お召喚。だから、またチャンネルがバンされるって。大丈夫大丈夫。バンされようが私に関係ないんだぜ。いやいや、もう動画に出れなくなるんだぞ。あ、そこは考えてなかったんだぜ。だろ？だから考えてくれ。まあ、いいや。僕の番か、ウサギで行こうか。近代化。過密。つ。あ、罪滅ぼし。CEO。CEO って何なんだぜ？ CEO とはチーフエグゼキューティブオファイサーの役で、取締役会の委託を受け、その意思決定に従って経営方針の決定や事業戦略の策定に関して責任を持つ最高経営責任者を言う。これに対し、その方針に従って実務を執行する最高執行責任者を COO という、らしいね。らしいねってなんだ。サイトに載ってる言葉をそのまま持ってきただけだからね。お団子。これ、シャインマスカットの、どうもお団子子は子でもいいんだよね。子敵対、医学書。医学書は医学書ってな。あはは。うるさいんだぜ。ごめんって。ああ、マリちゃんが拗ねちゃったわ。まあ、あんなに滑ったらね。気持ちは痛いほどわかるわ。にしてもどうする？マリサさんの飛ばしますか。まあ、今のままだとそうするしかないね。じゃあ、しばらく見人で。洋菓子。実験者一句。首飾り。とりあえずマリサ帰ってきたから、続きやろうか。り、だよな？臨機応変。あれ？マリちゃん、何を言うつもりかしら？ちょっと待つんだぜ。あ、終わったんだぜ。もうここまで来たら、言ってやる。臨機応変、これでいいだろ。なんか、今のとこ一回もミスらない猛者がいる気がするんだけど。そうね。いつものサナエと何か違う気がするわ。何を言ってるんだ？サナエじゃないか。いや本当に何か、違う気がするんだよ。私は普通のサナエですよ。でも確かにいつものサナエではないわね。だから、変わってないんだぜ。しょうがない、マリちゃんは鈍感だから。鈍感じゃないんだぜ。あとマリちゃんって呼ぶな。まあまあ、進まないし次行こう。そうね。次へ行こうかしら。というかどうする？ああ確かに、で終わってしまったものね。じゃあ、勝利の理からでも。最後の言葉は合ってるんだけどね。言葉が違うのよ。まあいいよ。それじゃあ、臨海高速鉄道で。海牛。死神。三鷹。下等生物。島。マーマレード。と。あ、投資。下高井戸。投了。さすがサナエね。考える時間がとても短いわ。運動会。いたで、テトラキッド。土地。緻密。津田沼。末期。ピカ。神の間に間に。日誌。初期。とか。記述。つみれ。連絡。食う。美味しいわよね。そう、食う。めっちゃ美味しいよ。
うずら、落花生、異色、九十九里浜。可愛くてごめん。モサのサナエでもミスはするのね。とりあえずこれでまたみんな平等なんだぜ。計画通り。と言っても、可愛くてごめんはいい曲だよね。はい。ダウンロードしてスマホを持ち歩きながら聴いてます。サナエの気持ちよくわかるよ。じゃあハフニウムで。最初から元素使うの勇気あるんだぜ。でも、無か。なんかないかな。ああ、無病息災があったんだぜ。いえ。エラとしてネスの古い。また、い。意味でも、ミリメートル、ル。ルッコラ。ラッキー。イズ、スム、ムーブメント。何気に美術部門からも、単語出てきたわね。とは、は、ワコード、と、突発的、希望。右折、月、教師、周廃。医学、屈折、釣り、理、両毛。嘘、双極、九段下、だ、台形。一次方程式、脅威、インバ日本医大、イースター島。うなじ、慈悲、悲。標準時四五千。あら、マリちゃん。2連続ね、完全に油断してたんだぜ。ついにマリちゃんが、一本先行ね。サナエチューブのシーチ。今回はキリもいいし、このくらいにしない？ああ、ちょっとそうしてほしいんだぜ。今日は2回もミスをしたからな。ちょっと復習したいから、このくらいで終わってくれるとありがたいんだぜ。じゃあ、終わらせるけど。今この動画を見てるそこの君チャンネル登録か高評価してくれたかな？してくれたら、押してから2週間以内にどんなに小さいことでも必ずいいことが来るから押してみてくれ。すごいお願いするじゃないか。年内にせめてチャンネル登録者数を70人は越したいからね。まあ、この通りだ。押してやってくれないか？押して損はないぜ。チャンネル登録してくれたら私の顔が笑顔で溢れかえるだろうな。あと今日は25日だよね。ちょっと早いかもしれないけど、ハッピークリスマス。ハッピークリスマス。ハッピークリスマス。ハッピークリスマスです。それじゃあまた今度の動画で会おうね。エンディングへ。レッツゴー。